暑い夏、人々は汗まみれになって踊り狂う。豊作を願ったり、また先祖と会話を交わすかのように。形は違えど踊り子の魂に国境はない。この度東北地方の甚大な被害を受けられた方々にもその魂は宿っている。踊りたくても踊れない状況にある方々に向けて、私たちは思いを込めて踊りたい。ここ南越谷の地からエールを送ろう。暗くなりがちな世の中が少しでも明るくなりますように。そんな思いを胸に今回幕開けはしっとりと静のイメージで始まり、次第に動へと激しさを増し、中盤には太鼓と三味線の響きに合わせさまざまな踊りを想像していただこう。そして阿波踊りに少しの遊びを加えながら舞台は終盤へ。それでは虹の世界をご堪能ください。